ちゃったんだけど、その上から一緒に置いてて、手に持ってしまったんですよ。これを返して、食べます。
ましょう、食べましょう、ただ食べましょう、ゆっくりだよ、ゆったりしかわからない。何飲んだ？ハッピーホワイトデー、ケーキ、ケーキ。今日はありました。このココアの粉の厚みがすごい。吸ったらむせるパターンね。オールがなかったのが残念だね。すごいよね。ピザにチョコも欲しいね。でもね、これにかけたらもうパーフェクトかもしれない。すぐなくなるね。ラーメンはどうだった？ラーメン美味しかったよ。美味しかった？でもやっぱ絶命が一番。おっ、私はさ、お家でさ、冷やしそうめんで作る担々麺があるさ、豆乳、豆麺、つゆ、さ、ドラー油、あのスープの方が美味しいと思ってる。でもあれは担々麺だから濃いから、あれに多分もっとなんかだし汁とかスープ、したらあんななるのかなと思ったんで、あれはもっとスーピーだったさ。今日の、なんかさ、牛乳、薄い牛乳みたいな、牛乳の味したラーメン。牛乳でも何の味か分からなかった。ヴィーガンラーメン、麺は美味しかったよ。食べたい？待ってる。美味しい。食べてるな。美味しい。食べてるな。ダイエット中にケーキを食べる人、今日はいいってよ、ホワイトデーだから。問題ないって。ダメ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 、食べて食べて食べて。違う、今ギャング考えてた。意味わからない、意味わからない。口についてるよ。ついてる、食べてごらん、食べてごらん、自分で食べてごらん。来月5年パーパーリーだからさ、びっくりって新記録達成、けど美味しかった。美味しかった、いいね。これをさ、この2個ぐらいで1つのホールにしてほしいな。ショートケーキじゃないけど、このピースのね、1個がね、じゃあ最高だよね。それで400円にしてほしい。何食べたかな、みんな。飴玉。ホワイトでやってる世の中。あれでもケーキ屋さんいっぱいいたね。ホワイトでって何、なんかイメージなんかキャンディー、キャンディーとかさ、マッシュマロだった。そんなっぽいお返しのイメージがあるけどさ。昭和の時代かもしれない。昭和の時代。さあ、来たね。バイバイ。